女子400メートルリレー予選第1組、6チームです。女子400メートルリレー予選第1組のスタートです。3着までが着順で準決勝に進出。2レーンは小松商業石川、3レーンは小諸長野、4レーン富山南富山、5レーンは東海大諏訪長野、6レーンは阿諏訪福井、7レーンは新潟名君新潟です。現在トップは7レーンの新潟名君新潟、そしてそれを追うのが5レーン東海大諏訪長野、そして4レーンも追います。女子400メートルリレー予選第1組の判定中の速報です。1着新潟名君新潟48秒68、2着東海大諏訪長野49秒52、3着富山南富山49秒74。女子400メートルリレー予選第2組、6チームです。女子400メートルリレー予選第2組です。2レーンは日本文理新潟、3レーンは水橋富山北部富山、4レーンは大鳥学園石川、5レーンは新潟商業新潟、6レーンは古志福井、7レーンは稲北長野。現在トップは5レーンの新潟商業新潟、資格記録は47秒34。そして3レーンは水橋富山北部富山、3着争いが熾烈です。ただいまのレース、1着新潟商業新潟47秒36、2着水橋富山北部富山48秒34、3着大鳥学園石川49秒06。女子400メートルリレー予選第3組、6チームです。女子400メートルリレー予選第3組、2レーンは福井商業福井、3レーンは高岡南富山、4レーンは金沢石川、5レーンは敦賀福井、6レーンは市立長野長野、7レーンは十日町新潟。現在先頭は6レーンの敦賀福井、ランキングトップのチームで47秒台のタイムを持っています。そして敦賀を追うのが7レーン十日町新潟。ただいまのレース、1着敦賀福井47秒86、2着十日町新潟48秒14、3着市立長野長野48秒97。女子400メートルリレー予選第4組、6チームです。
女子 400m リレー予選第4組、2レーンは新潟三大附属新潟、3レーンは鯖江福井、4レーンは富山中部富山、5レーンは松本あがたが丘長野、6レーンは高岡商業富山、7レーンは北陸学院石川。この組ランキングを見ると48秒22をマークしている新潟三大附属がこの組のトップ。その新潟三大附属が現在トップです。そしてそれを追うのが7レーン北陸学院、そして3着争いは松本あがたが丘。ただいまのレース1着新潟三大附属新潟48秒25、女子 400m リレー予選最終組の第5組、6チームです。女子 400m リレー予選最終組の第5組、2レーンは富山第一富山、3レーンは諏訪清涼長野、4レーンは清涼石川、5レーンは北陸福井、6レーンは金沢桜ヶ丘石川、7レーンは東京学館新潟新潟。現在トップは4レーンの清涼石川、そしてその隣5レーンは北陸福井、そして一番外側7レーンは東京学館新潟新潟。ただいまのレース1着北陸48秒64、2着東京学館新潟新潟49秒08、3着諏訪清涼長野49秒10。